ってやってますか？電話も最近かかってこないけど、私と同じくらいあなたも毎日に追われてるのでしょう。そうね、中途半端にあなたの声聞いちゃったりしたらきっと寂しいなんて泣いちゃいそうで、迷惑かけたくはないから、ラジオからのクリスマスソング、あなたもどこかで聞いてますか？あなたの知らない私、確かめたくないですか？待っているから、待っているから、二人で過ごしたいから、クリスマスまでには間に合うように私の元へ帰ってきてね、ずっと遠く、すごく遠く離れているけど、いつも私を感じていてね、泣かせないでね、見つめている